ジャイアンツ1970年代のチーム内最多勝。1970年、渡辺秀武23勝。1971年、高橋一美、堀内恒夫14勝。1972年、堀内恒夫26勝。1973年、高橋一美23勝。1974年、堀内恒夫19勝。1975年、堀内恒夫10勝。1976年、小林茂18勝。1977年、小林茂18勝。1978年、三浦久夫15勝。1979年、三浦久夫15勝。